幕府の命を受け、佃に石川島造船所を設立したのは水戸藩である。あれか、佃に石川島造船所を創設したのは水戸藩である。あれか、こういう時にですね、例えば文化財サポーターの方をよく見とくとか、そういう風に一つの世界であるはずですよ、ね、自然的に、ね、正解は丸です。正解は丸です。もう桃太郎さんも声出てません。お腰につけたきび団子ひとつ私にください。あげますよ、あげましょう、あげましょう、これからの世話についていくならあげましょう。ごめん、ありがとうございました。では続きます。夕空晴れて秋風吹き、月影落ちて涼むしなく、思えば遠し故郷の空、それでは、ご唱和お願いいたします。よー、ありがとうございました。